町田博樹、あのクラブからネクシ戦、町田博樹に対し今季UEFAチャンピオンズリーグ CL に参戦するイタリアのクラブから関心が寄せられているようだ。イタリアメディアクオペディアのスポーティボが伝えている。イングランドのクラブからの関心が伝えられるなど移籍の可能性が浮上していた。そうした中で昨季セリエ A で5位のボローニャが町田の獲得に関心を示しているようだ。記事ではロッソブル赤と青の経営陣が2人の DF に関心を寄せているとの噂が流れた。それは左利きで身長190センチの日本代表 DF 町田博樹とリバプールに所属するマックアリスターの兄でイタリアのパスポートも持つアルゼンチン人の右利き DF ガビンマックアリスターだ。2人ともクラブとの契約は2026年までで、移籍金は700万ユーロ約11億円から1000万ユーロ約16億円の間と見積もられている。守備陣の強化を目指す当クラブの補強候補となっているという。町田博樹なら欧州5大リーグでも通用すると思う。ぜひ移籍してほしいね。CL 出れるクラブに移籍できるなら町田選手もいい経験できますからね。本当にオファーがあれば絶対移籍した方がいい。もっと上のリーグでやれる選手、いい話だと思います。スクデット取るつもりで頑張ってほしい。きっと成長できるはず。ブライトンの昇格待つよりボローニャの方が富安が成長したように良い環境だと思う。活躍すればビッグクラブから声かかりやすいだろうし、町田期待しています。町田も5大リーグ参戦間近か。最後の噂期待してます。ユニオンから出れるなら出てほしい。年齢的にあと1回くらいだろうし、ドイツが理想だがベルギーよりはいいと思う。以前本人はイタリア否定的でブンデス希望とかあった気が。どうする？町田はこの夏移籍すると思ってたから、ぜひ移籍まとまってほしいね。もうすぐスタメン全員欧州5大リーグが見られるかもしれない。セリエ A は好みじゃないようだが、セリエ A でレギュラー取れればちょっとコンディションを落としている選手より代表でも頼りになりそう。ボローニャならメインになるでしょうから、それで CL 出れるのならばかなり良い条件でしょうね。町田にとって良い天気になれば最高ですね。ご視聴ありがとうございました。このチャンネルではサッカーネタを毎日投稿しています。ぜひチェックしてね。